両足にしよう。来ないか。なんで回しない時に食ってくるんだい。うわー、元気いいね。うわ、すごい元気いいよ。あ、2時か。あ、ヤマメだ。これ。ごめん、仕入れちゃったか。これヤマメだよね。うわ、尺いった。これヤマメだよね。ありがとう。多分尺ヤマメかな。どうだろう、わかんないけどな。よいしょ。あ、なんかなんだこれ。あら、ヤマメの赤ちゃんだ。死んじゃってるのか。
いやー、なかなかにいい引きだったな。なんだ今の。熊か。